はい、こんにちは、ジョマです。今日はですね、山水のプリメインアンプ買いましたっていう報告なんですけど、当時ね、いろいろ読んでいたら、当時山水のアンプがね、すごく人気だったっていうことで、ちょっと探していたんですけど、ちょうどぴったりね、かっこいい、機種が1万円でね、売り出しされていたので、買ってしまいました。山水の AUD607X っていうね、当時7万9800円か、当時8万円ぐらいだったものなんですけど、こちらかっこいいところは、サイドにやっぱりサイドにウッドがね、こうついてて、あといくつか持ってるんですけどね、こうこれ一番最初私が持ってた、映ってるかな、ソニーのですけどね、サイドウッドっていうんですか、これがね、テカテカでめちゃくちゃ綺麗なんですよ。で、このなんか面構えもね、本当にかっこよくて、ああこれは人気出るなと。まあ音はともかくとしてね、ちょっとレコード聞いてみましょうか。昨日ちょっと聞いたんですけど、ジョン・レノンのね。別の曲にしましょうか。ハッピークリスマス。お、ぴったり。So this is Christmas. And what have you done?レコードはね、こう動きがあって、動画映しててもいいんですが、アンプっていうのは動かないんでね、これだけだとね、ちょっとアンプだけ映してて退屈な動画になっちゃうかもしれないんで、ちょっとレコードかけてみましたけど、とにかくね、かっこいいです。本当に見てるだけで、今まで買ったアンプの中でね、最初のソニーの 333ESX2 もね、昔買ったやつですね。これ26歳ぐらいの頃買ったと思うんですけれども、これもね、かっこいいんですけど、これ、片側の、音がね、スピーカー出ないので、いつか修理したいなと思ってるんですけどね。これは両方出て、すべてのね、スイッチやってみたんですけど、機能してまして、本当に良いね、当たりのお買い物ができたなっていう感じです。ということで、山水 AUD607X のね、購入レポートでした。どうもありがとうございました。